時刻は、日曜日夜8時を回りました、日曜日の憂鬱の時間です。日曜日の憂鬱の時間です。はい、番組パーソナリティの、カットしない美容師仲間君弘と争わない弁護士工藤敦子です。今日もよろしくお願いします。お願いします。この番組は、日曜日のこの8時という憂鬱な時間を明日への希望と変える番組の内容となっています。どうぞ最後までご視聴お願いします。お願いします。そして番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスが、797@fmgino1.com 797@fmgino1.com までお願いします。また、YouTube でも、放送をしています。番組を見逃した方はぜひこちらでお願いします。YouTube に入っていただいて、FM ギノワン、日曜日の憂鬱で検索していただくとご視聴が、できますので、こちらも合わせてお願いします。お願いします。はい、ということでゴールデンウィーク明け、1週間疲れた方もいらっしゃるのではないでしょうかっていう。疲れましたよね。お休みの後の1週間働くのは疲れましたね。いきなり月曜日始まりでしたからね、今週は。うん、本当です。はい。はい、ということですね、まずちょっとお便りを、はい、読ませていただきます。まず、うん、静岡県の在住の南伊豆で全く新しい人生が手に入ったさんから、うん、感想ですね。2人とも声がいいな、聞いてるだけじゃなくて、最後に一言、それが。いいと言おうとすればするほど言葉が出てこないんだよねっていうことです。ありがとうございます。いいこと言おうとするとね、こうあれですよね、言葉出てこないですね。はい、南伊豆の全く新しい人生が手に入ったさん、ありがとうございます。おめでとうございます。全く新しい人生が手に入ったんですね。はい、ではもう一件、ですね、千葉県の我孫子市在住の、どこでもサックスさんからです。はい、まず感想から、まさしく究極の日曜日の憂鬱でしたが、お二人のお話を聞いて今週も頑張ろうと思いました。かっこ笑いだそうです。ありがとうございます。で質問、毎年この季節は重度の5月病に悩まされ、全くやる気が出なくなってしまうのですが、5月病の克服方法、やる気アップのルーティンがあれば教えてくださいということです。どうでしょうか、敦子さんは。なんですかね。でも5月病って学生の頃にかかりません、うん、なんかこう4月って新しい学年も始まるし、すごい張り切って、なんか私とかその大学の授業とかをいっぱい張り切って単位申し込んじゃって、いっぱい授業取っちゃって、コマいっぱい埋めちゃって5月になって、ああなんでこんなことしちゃったんだろうって思うっていう。イメージですね、私5月病って。そうですね。でもなんかこの時期って正直その季節がいいじゃないですか。暑くもなく、なんかそんなになんていうんですか、湿度もなく、まあ正直髪もまとまるしっていうような感じで、だから気持ち的には明るい感じに本当はなる時期ってあるんですけどね。なんかそうですよね。うん、なんかむしろもうちょっと梅雨になった方がちょっともやもやしてっていう。はいはいはい、なんですよね。でも多分4月のこうスタートダッシュでこけた方が多分、ああちょっともうなんかやる気失せたなみたいな感じになるんですかね。うん、なんかそう思います。すごい4月のやる気がちょうど疲れちゃう時期なのかなって、うん、なんか僕はですね、学生時代もなんかまあ、社会人になっては特に5月病とかも関係なくずっと働いてるのであんまり感じなかったんですけど、学生時代はなんか4月すごい楽しかったんで、5月のなんかゴールデンウィークがなんか早く始まんないかな学校みたいな感じだったので、おいいですね。なんかあんまりその5月病というのがちょっとこうどうかなっていう感じ、ね、ピンとこない感じなんですね。おそっかな。でも私すごいわかりますね、5月病って。
疲れちゃう感じがします。4月張り切った分の反動が5月に来る気がして。ああ張り切って張り切ってでもなんか本当この時期だったら全然関係ないですけどはいはい、なんでみんなバーベキューやりたがるんですかねどこでもなんか、まあ、どこでもサックスじゃないですけどどこでもなんかバーベキューやってますよねバーベキューね、この季節いいですもんね。もうなんかまたバーベキュー、もうなんかオーストラリアかよって言いたくなるぐらい。なんで外で物焼いて食べていいんだよって感じですか。そうですね。だからまああのどこでもサックスさんもあの、うん、バーベキューやって心が晴れてサックス吹けば治るんじゃないでしょうか、ね。毎年。それ。たまにあの気分変えてバーベキュー会場でサックス吹きましょう。っていう。でもあの外でねサックス吹くの気持ちよさそうですね。そうですね。はい、ぜひぜひ。ちょっと外のね空気を浴びてリフレッシュしましょう。確かにいい季節ですもんね本当に。本当。まあ、ね、ちょっと今年雨が東京は若干多いですけど。はいはいはい。いやいやいや。うん、いいですね。ちょっと5月のこの暑くもなく寒くもなく湿気も少ない時期を楽しみましょうね。そうですね。はい。じゃあここで一曲聴いていただきます、はい、森高千里さんで渡らせ橋です。はい、ではですねまたお便りをちょっとご紹介します。なんかお便りをですねいっぱいいただくようになって本当にありがたいです。本当にありがとうございます。はい、嬉しいですね。今回は福岡県の、ラジオネームがしんのすけさんからですね。もう福岡まで今日は静岡福岡と飛びましたね。すごい。まずですね千葉を挟んで沖縄が近くなってきてます。あ、本当です。はい。はい。こんばんは。福岡から毎回拝聴しています。初めてメッセージします。はい、自分は子どもの頃から動物のぬいぐるみパペット、かっこ手はめて動かす動物のぬいぐるみが好きで趣味にしているんですが、それが原因で恋愛はもちろん彼女にもできたことがありません。うん、そこで工藤敦子さんに質問です。動物のパペットが好きな男性って女性から見てどうですか。自分がよく見ている動画を添付しておきますので見ていただいてご意見ご感想を聞かせていただけると嬉しいです。ぜひお願いいたしますということです。もうあの動画をご覧になったということで、はい、はい、はい、拝見いたしましたお便りありがとうございますね。え、まさか私に質問か名です。でもパペットね、あの本当にあの動画も見させていただきましたが、本当にこのリアルな可愛い感じのパペットですよね。でも全然いいと思いますけどね。あのいやだから全然その女性がとか恋愛できないとか別にそこは直接つながんないんじゃないかなって思いましたけどね。全然、うん、いい趣味だと思いますし、はい、一緒に楽しんでくださる人いると思います。そうですね、うん、なんかコミュニティとか作るといいかもしれないですね。パペットの会みたいな。はいはいはい、そういうのありそうですよね、うん、なんかそうですね。そこからまたあのつながりができて恋愛が、はい、そうそう、なんか好きなものっていうので集まってるだけでもすごい共通点ありますしね。そうですね、全然あの、うん、あ、何ですか、いい趣味だと思いますよ。そうですね、うん、そういう人の集まりを作ったら、まあ、また全く新しい人生が手に入るんじゃないでしょうかね。そうですね、うん、ぜひぜひなんかそのご趣味は続けていただいて楽しんでいただければと思います、うんうんうん、こんな感じで、はい、またあのしんのすけさんにはあのフィードバックをいただければと思いますぜひぜひご感想お待ちしています。はい、はい、ありがとうございます。はい、でまたもうお便りラッシュなんですけど、またお便り。はい。はい、東京都中野区の、401KY さんからです。はい。はい、いつも楽しく聞いています、はい。もう少しで梅雨の季節ですね。ジメジメした毎日、食欲が落ち込み気味ですが、お二人のおすすめの料理はありますか。また、雨の日に聞くおすすめ曲を教えてください。だそうです。うん、もうなんかですね、うん、今年はもう梅雨入りも結構早そうな感じで、東京も、はいはいはい、でなんと沖縄はですねもう 5月4日にですね、梅雨入りしたそうです。早いですね。なんか沖縄はだいたい例年でいくと5月10日頃が
ですね、梅雨入りみたいで、関東がだいたい6月の7日が平年並みっていうことなので、まあ、約1ヶ月。はいはい。なるほど。でも関東も早まりそうっていうことであると。そうですね。うん、なんか食欲落ち気味っていうことなんですけど、本当に落ちるんでしょうかね、401KY さん。落ちるんですかね、401KY さん。2度目の登場ですよね、401KY、はい、2度目ですね、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、おすすめの料理は。常におすすめの料理でしたよね。はい、この時期に。この時期に、もうなんか今ね、おそうめんしか浮かんでなかったです。おそうめんか。そうめん。そうめん。そうめん。いろいろ、簡単だし、いろいろアレンジできるし。あれなんですね。何でも冷やすっていうのがちょっと嫌、なんか、ちょっと嫌なんですよ。だから、うどんとかも冷やすとか、そばも、なんか冷やしそばとか、冷やしうどんとか、あとそうめんも、だからあんまり、どちらかというと、乳麺とかの方がいいんですよね。中野さん言ってましたね、あったかいものがいいって麺類は。そうなんですよ、だからなんか、うん、あんまりこうつけ麺とかもそうなんですけど、絶対厚めにしちゃうタイプなんで、はい、梅雨でもやっぱりあったかい麺類ですか？もう真夏でも絶対あったかいですね。もう冷えてるとかがなんかデザートっぽくなっちゃうのがちょっと、はい、デザートっぽいですかね。そっか、じゃあ中間さんのおすすめの梅雨の お料理なんですか？今やっぱりあれですね、ゴーヤチャンプルです。本当にスパムとゴーヤがもう絶妙にマッチするあの感じで。美味しいですよね。はい、うん。別にでも梅雨じゃなくても美味しいですけどね。梅雨じゃなくても美味しいです。ゴーヤチャンプルか。ああ、いいですね。はい、まあ、そうめんチャンプルもありますけど。うんうんうん、ありますね。でもあったかいから大丈夫ですね。うん、はい、うん、そっか、あれ、401KY さんの質問って、あと、あとおすすめの曲を。あ、そうだそうだ。はい、雨の日にぴったりなおすすめの曲。なんですか？さっき流した渡良瀬橋もいいと思うんですけどね。そうですね。ちょっとオープニングの虹色もすごいいいですし、なんかこれって大体もともと憂鬱を消す番組なんで、ちょっとなんかその要素を含めた曲がいっぱいかかってるんで、はいはい。なんかその辺聞いてもらえるといいのかなっていう気も。ああ、ちょっとそうですね、はい。確かに雨の日寄りの曲を選ぶようにしてますもんね。うん。うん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 。そうですね、うん、ただやっぱり1個選んでほしいんですよね、この敦子さんにそのコメントが欲しいじゃないですかね、このおすすめ曲について。雨の日ですか、うんうん、何ですかね。私前徳永英明さんすごい好きで、はい、レイニーブルーとか、あー、うん、今思いついたのはそうなんですけれどもね。なんかまあ多分単純になんですけど、はい、ドリームズカムトゥルーの晴れたらいいねで、そうしましょう、そうしましょう。エンディング曲ですね。日曜日の憂鬱のエンディング曲です。はい。はい、じゃあ、あれめちゃめちゃもう、はい、憂鬱を消すためのもうあれですからね、最後の希望へとつながる曲なんで。そうですね。じゃあぜひ 401KY さん、晴れたらいいねをお聞きください。そうですね。ということで。またちょっと今日はお便りをもう一件ご紹介します。はい。東京都千代田区の、むちゃぶりしょぼいさんから。私は社長です。社員が突然金髪で出勤してきました。50代男性、はい、高校生の子持ちです。社長としてどんな反応が正解なのでしょうか。ちなみに基本的に内勤なので周りが不快でない限りご容赦しており、今回も第一声は金髪じゃーんって驚いた以外は特に否定もせずにそのままです。で、周りも別に拒否反応はなさそうなので問題になってはいません。もう少し気の利いたリアクションできればよかったのにな笑いって感じでいいのでしょうかっていう。じゃないでしょうか。
金髪。でも内勤ですしね、お仕事に支障が出ないんだったら、いいと思いますが、でもこれはちょっと仲間さんのね、そうなんか分野な感じがしますね。まあ、金髪がいい悪いとかじゃないと思うんですけど、ただ50代で突然金髪っていうのが今までどういう色をしてたかによると思うんですよね。なんか人って、一応髪の毛って基本的に日本人だと、まあ、4.5から5トーンぐらいなんですね、数字で表す。それが2トーンぐらいまでだったら違和感なく、まあ、普通の いいかなっていうような、本当に違和感なくトーンね、感じトーがある。ンってことですね。それをちょっと超えてきたときに、あれって感じになるんですね。ワントーン上がるごとに、8になるにつれて、あれが1個増える。1になるにつれて、あれあれみたいな。10になると、あれあれあれみたいな。金髪っていうと14とか超えてくるので、あれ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 、どうした、どうした、どうしたっていう多分感じになるので、まあ、そうですね。会社的に OK であれば、まあ、本人が そこまで、なんか、気にしなければいいんですけど、ただ高校生のお子さんがどう思うかっていう部分はちょっと気になりますねっていそうですね。そっう。ちが気になりますね。うん、あと、その金髪にした心境が気になりますね。そうですね。なんか金髪もいろいろあって、こう、なんていうんですか、国で発展していくとともに、髪の毛って明るくしがちなんですね。アジアって特に。まあ、日本もそういう時代があったんです。20年前に。まあ、とにかく明るくっていう時代がまず来るんですよ。流行の流れとして。でもそうすると、結局もっと質を求めちゃうんです。なので、その時に、ちょっとやっぱ品があることで、ちょっと落ちるんですよ。また、ワントーン、ツートーンぐらい落ちるんです。その色の流行が。やっぱちょっと明るくしたいなって言ってまた上がるんですよね。それをちょっとずつ繰り返しながら、今度その明るくてもツヤがあるとか、日本人特にツヤ好きなので、なんか色がき、あの、金髪ながらにちょっと色が入ってるとかっていうものを求めてくるんだと思います。なのでですね、なんかこう、なんかよく自分で染めた時にありがちな虎みたいな黒と黄色が混ざったような、ムラムラな色だとちょっとやっぱり引いちゃうんですけど、ちゃんと綺麗にですね、根元から毛先までちゃんと色が整って、バランスがちゃんと整って、ツヤもあれば、わあ、おしゃれみたいな感じになるので、そこはちゃんとすればいいんじゃないかなと思いますね。そうですね。じゃあその今明るくなったってことは、その方の中でこう景気がいいんですもんね。そうですね。本当はなんか人生において、敦子さんはすごい金髪とかしたことありますか？ないです。あ、ないですね。まあ、ない。僕も一応あんまりそういう思考じゃないですけど、一応二十歳の時に職業柄一回やっとこうと思ってやったんですけど、なんかですね、やっぱりやると、なんかちょっと嬉しいんですよ、最初は。わあ、なんか変わった自分みたいな。でも意外と周りの反応はめちゃめちゃドン引きされるっていうのが結構あるんで、まあ、そこ冷静に判断してもらって、この方が気づくか気づくないかは分かんないですけど、思わせるようなことは社長として言った方が、その見た目的にとか、会社の、イメージとかもあると思うので、子供とか。そうですね。まあ、いい金髪だったらいいってことですもんね。そうなんですよ。今でも特に若い人はやっぱり金髪って結構増えてきて、あと40代でも金髪、40代で金髪っていうよりもなんかインナーカラーって言って、こう中の方だけ金髪にするとか、ワンポイントカラー金髪みたいな感じで、とか、あとハイライトを細かく入れるとかですね。そういうなんか傾向っていうのは、特にコロナ禍になって、なんか明るく見せたいなっていうのが、方が多くなってきたっていう部分では増えてきてるので、なんかいいと思うんですけど、ただやっぱただ金髪にするっていうのは、もうちょっと今の日本だと若干ちょっと古いかなって思われがちなので、まあ個性なんで、そこまでのことは言えないですけど、そうなんですね。なんかすごい今日専門家みたいに、すいません、なんかいや、もう、専門家ですから。専門家、すごい真面目な回答をしてしまいましたけど、もうなんか久しぶりに美容師の仲間さんの話聞きました。無茶ぶり勝負です。ということで、社長なので、
ちゃんと教えてあげるっていうことも重要だとは僕は思いますけどね。ああ、客観的にね、はいはい、どう見えてるか。まあ、あんまり言い過ぎるとパワハラとかになっちゃうので、うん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 、この加減は難しいですけど。そうですね。はい。じゃあ、うん、一度ね、仲間さんに見てもらった方がいいかもしれないですよね。そうですね。まあ、ぜひぜひ。何月か、撮っていただいて。お便りありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、まだちょっと時間ありそうですね。そうですね、うん、じゃあ敦子の手相コーナー、あ、もう行きますか、はい、行きますか。じゃあラジオなのに手相コーナー行きますね、はい、今日はですね、親指の第一関節のところあるじゃないですか、はいはい、曲がるところ、ここが目になってる方、仏眼相って言いますね。仏の目の相ですね。目みたいにこう、なんて言ったらいいんですか、楕円がこう、つながってる方ですね。目と下が。はい。よく霊感がある方に出るとか言われるんですけど、はい、要するになんかこう、直感が強いみたいな感じなんですよね。なんかちょっと嫌な予感がするなとかが当たってみたりとか、そういう直感力が強い方に出る、出そうです。中間さんあります？親指。親指、いや、ないですね。ここ。ない、ない、ない、ない。ないか。私ね、これ両手持ってるんですよね。なんか、それって毎回なんですけど、自分が持ってるものを一応言ってる感じですか？わかりました。そうですね、でも第1回目のね、マスカケは私持ってないんですよ。ああ、持ってない。つながってないから、そうそう。かこう自分の手相をすごい見てるんですよ、しょっちゅう。あ、で、自分のに現れると調べるので、はい、そうなんですよね。ついつい自分に寄りがちっていうのがあります。ああ、うんうん。そうなんです。見ないですか、手相。見ないですね。ただ、この間、髪を染めるカラーを、はい、うちの美容室で染めお客様に施術をしてる時に、うんうん、もう一人の女性のスタッフと一緒に染め塗ってたんですね、うんうんうん、その時になんか女性の手が気持ちいい、でもあなたの手はゴリゴリして痛いって言われました。あらあら、僕担当者なんですけど、はいはいはい、アシストしてもらってた女性がもう気持ちいいって言われて、あー、でその女性が、塗り終わって去ったなと思う、僕チェックしてたら、あの子はもういなくなったのって言われて、ちょっと、うん、はい、ちょっとショックでした。もう長年担当してるのになんか思いながら。そうなんですね。やっぱ違いますよね。そもそもなんか男性の手と女性の手ってすごい多分違いますね。うん、柔らかさとか、うん、なんか美容師もよくシャンプーは女性と男性の好みって結構分かれますね。なんか結構女性がいいっていう人は女性がいいのがあるんですよ。だからなんかやっぱ男性独自の力のなんか指の圧とか、うんうんうん、そういうのはやっぱ男性のがあるので、なんかやっぱ結構好みに分かれますね、うんうんうん、そうですよね、好みですね、うんうんうん、いやもちろんね、なんか、うん、の手がいいっていう方いらっしゃるでしょうからね。はい、弁護士もありますか、なんか手の手でハンドパワーみたいな。ないです、ないです。ハンドパワーで裁判覆えるとかないですか。できるといいですね。この修行しようかな。じゃあそろそろお時間になりましたね。はい、はい、あっという間でした。あっという間でしたね。今週も聞いていただいてありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ぜひぜひ憂鬱を吹き飛ばして、はい、ま、希望へと変えていきましょう。また来週も日曜日の夜8時からやってますので、ぜひご視聴お願いします。はい、はい、ぜひぜひまた会いに来てください。はいはい、ありがとうございました。おやすみなさい。皆さん。